さあ、じゃあ行きましょうか。では1曲目、灯台守りという曲ですね。この曲も日本の曲ではなく、実はイギリスの曲ですね。イギリスでは、まあ、賛美歌として結構知られている曲なので、クリスチャンの方はメロディーを知っているけど、詩が違うって方がいるんですけど、日本に入ってきた100年前はこの灯台守りというこの詩だったそうですね。これで歌ってみたいと思います。ワン、ツー、スリー、ワン、ツー。